女性生殖器と子宮体がん、子宮の位置と働き。子宮は女性の下腹部にあります。子宮は妊娠した時に胎児を育てるベッドの役割をします。平滑筋という筋肉でできており、子宮の内側は子宮内膜と呼ばれる粘膜で覆われています。子宮内膜は卵巣から分泌されるエストロゲンの作用で厚くなります。受精卵が着床しなければ内膜は剥がれ落ちます。これを月経と言います。初経から閉経までの間、およそ4週間に1度の周期で繰り返します。子宮体がんが発生する場所は？子宮体がんは子宮体部にできるがんです。子宮体がんのほとんどは子宮内膜と呼ばれる組織から発生するがんのことです。そのため子宮体がんのことを子宮内膜がんということもあります。子宮体がんは進行すると子宮頸部や膣、リンパ節、卵巣、卵管に広がります。さらに膀胱や直腸に広がったり、肺や肝臓など離れた臓器に転移することもあります。子宮体がんの症状とは？自覚症状で最も多いのは出血です。月経ではない期間や閉経後に出血がある場合は注意が必要です。出血の程度は織物に血が混ざり褐色になるだけのものもあります。進行すると下腹部の痛み、性交痛、腰痛、下肢のむくみなどの症状が出ます。子宮体がんの後発年齢。子宮体がんの後発年齢は40歳代後半から60歳代です。50歳代がピークと言われています。閉経後に発症するケースが多いです。子宮体がんの危険因子、発生因子について。危険因子、発生因子は肥満、糖尿、高血圧症、無排卵周期症、エストロゲン製剤の長期使用、未計算、がんの家族歴などと言われています。子宮体がんの検査。子宮体がんの検査は子宮内膜細胞診、組織診、経膣超音波検査、子宮鏡検査、MRI、CT、腫瘍マーカーなどです。最後までご視聴いただきありがとうございました。 Thank you.